ましょう。ミルカミルカの皆さんです。よろしくお願いします。1曲目は、「焼きるな人々の悲しみ」という曲を演奏させていただきました。私たち今から静岡県東部で活動しているミルカミルカと申します。今から30分間フォルクローレにお付き合いいただければいいなと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。皆さんフォルクローレ知ってますか？聞いたことある人、フォルクローレっていうジャンル知ってる人、ありがとう
端っこ毎度ありがとうございます。おだてられれば木に登るので手拍子をいっぱいいただけたら手拍子つまり音楽を楽しみながら手拍子していただけると嬉しいです、はい、ではですね次はフォルクローレはケーナというケーナじゃない笛の楽器がメロディーをやります。ちょっとだけ楽器紹介をいたします。はい、笛な楽器の中で一番メインの主旋律を吹くケーナですね。ケーナと言いますと皆さんすぐ頭に思い浮かぶ曲は、こんな曲ではないかと思います。今度は桃江ちゃんになっちゃったってことですね。はい。こちらはケーナですけれども、ケーナより大きいケナーチョというちょっと低い音です。ケナーチョ。ちょっと低い音ですね。あとサンポーニャっていう笛で、これも笛です。サンポーニャですね。いろいろ出てくるので聞いてみてください。続きましては、雪が降る。ちょっと静かな曲なんですけど、途中にこう明るいメロディーも出てきますので、よかったらその時お手拍子お願いします。
ありがとうございました。雪が降るという曲でした。次の曲はですね、私たちフォルクローレっていうのはアンデス地方ですね、アンデス山脈のあたりの人々が奏でてる音楽をやっておるんですけれども、次の曲はその伝統的な曲、ボリビアの伝統曲のカサルヘタという曲にですね、東京のやはり我々みたいな演奏をしている女性だけの3人のグループがありまして、ラス・セレシータスさんという方がいらっしゃるんですけど、その方たちが日本語の歌詞をつけました「方言のどこかへ」という曲です。この中で出てくるちょっと歌詞のことをね、歌詞の内容をちょっと説明をさせていただきます。歌詞の中にはアルパカっていうのとシークっていう言葉が出てくるんですけど、アルパカはこの楽寿園にもいらっしゃるいるんですよね。向こうの方にアルパカがいらっしゃるいますので、よだれを唾をかきかけられないようにして帰りに見てっていただければいいと思います。アルパカです。でシークの音がこう風に乗って聞こえてくるって言うんですけど、シークはこれです。サンポーニャのことを別名シークと言います。シークの音、これですね。風のような音ですね。はい。なのでその情景をこう浮かべながら聞いていただければいいと思います。方言のどこかへ。
もありましたので、本当に久々のステージなんですよね。久しぶりだね。ことごとく中止になったもんね。2回目ですよね。多い時だったら、今この時期だったらもう7、8回でうまくやればやってたんですけど、主催者のご苦労が忍ばれます。そうですよ本当にね。ね、こういう席に呼んでいただいて、オレンジ村さんと FM 静岡さん、ボイス Q さん、ごめんなさい。あれはまずい人今の。そこ間違えちゃダメなとこ。ボイス Q さん。どうもありがとうございます。そして聞いてくださってる皆様、本当にありがとうございます。ありがとうございます。はい。で、中女、次の曲は中女の花が咲く頃にっていう曲なんですけども、そこで私ちょっと振りがこうな手をこうやって振ったりとか、こういうふうに左右に振ったりするので、もしこう体が音に乗ってきたら一緒にこうやってやってくれたら嬉しいです。でも手を下ろす時には下ろしていただいた方が休憩になります。よろしくお願いします。
ありがとうございます。続きまして、やる曲はですね、コンドルは飛んでいくという曲なんですけれど、多分皆さんね、ほとんど知ってる方だと思うんですけれど、もめちゃんちょっとやりましたよね。さっきももえちゃんねやりましたけど、サイモンとガーファンクルというねグループでちょうど今から50年ぐらい前だと思うんですけれど、サーモンとガーファンクルじゃないですよ。サイモンとガーファンクルですね、日本でも流行りまして、ちょうど僕は中学1年ぐらいだったと思うんですけれど、最初のイントロの楽器なんだろうなと思ったんですよ。チャラチャラチャラって音ですよ。多分この音で魅了されて始めた方も結構いるかと思うんですけれど、その時は全然ねこういう音楽をやってなかったんですけれど、いまだにね歌い継がれてというか引き継がれていい曲だと思います。それでは皆さんお待たせしました。コンドルは飛んでいく。いい声の MC 終わりですか？いい声を取ってください。
面があるの知ってますか？はい。続いて今度は飛んでいかなかったという B 面があるんです。聞いてください。救急車で運ばれていってしまいました。救急車ありがとうございます。初めてやってみました。ご協力に感謝します。恥ずかしいです。ちょっと待ってください。次なんですか？これじゃあちょっと待ってくださいね。じゃあ弦の楽器紹介を。それでは弦の紹介ですけど、この楽器なんですけどもチャランゴと言います。で今はこれ木なんですけれども、ラテンアメリカにもともと弦楽器がなくって、スペイン人が入ってきた時に、ギターを持ってくるわけなんですけども、それを見て面白そうな楽器だなと言って、向こうの人たちがちっちゃくしたのを作ったというのが元だと言われています。でここのところ今は木なんですけれども、昔はですねアルマジロでこれ歩いてる南米のラテンアメリカの生き物がいるんですけど、そこの甲羅をですねここに使ってやっていたというような話があります。実際その楽器はあります。このような特徴的な音でこのフォルクローレという音楽に彩りを添えている楽器です。はい、今のチャランゴは結構高い音、高音の楽器なんですね。でその後出てくるギター、これが低音を受け持つんですけど、その中間の音を担うのがこのロンロコという楽器です。こういうちょっと不思議な音がする楽器です。ロンロコでした。見慣れない楽器がたくさんある中でね、唯一皆さんが分かるやつ、これクラシックギターです。いろんなねフォークからロックからいろんなやってますけど、こんな感じの音でやってますので、はいいいです。はい、どうぞ。いつものやらないの？いつものやらないです失敗しそう。ちょっとなんか久しぶりで硬くなってないですか、みんな。本当久しぶりなんですよ。さっきもね言いましたけど、本当だったらもう年間で10回近くですね、こういうライブあるんですけど、全滅でしたからね、ほとんど。最後にやったのは2月でしたっけ。それもギリギリできるかどうかって感じで無理してやっちゃったんですけど、それっきり全くなしっていう感じで寂しかったですけど、皆さんに会えて今日は嬉しかったです。ありがとうございます。じゃあ次は弓時代。非常に賑やかなリズムのいいノリのいい曲なので、皆さんぜひ楽しんでみてください。途中にムユスパ弓時代ってあるムユスパと丸いは回るよお嬢さんっていうので、皆さんどうぞどうぞ前に出て好きな感じで踊っていただければありがたいです。あ、素晴らしいですね。踊ってます踊ってます。
力ありがとうございます。ポスターの説明ができる。では最後になるかラス2になるかわかんないですけど、その辺でいきます。マリポーサっていう曲ですね。マリポーサどういう曲、どういう意味だっけ？蝶々という意味だそうです。南米のオルーロというところにある、オルーロのカーニバルというお祭りがあるんですけれども、そこで使われるリズムのモレナーダというリズムの曲です。でこのマリポーサっていう曲なんですけれども、何年か前は小学校の、教科書にも載っていたくらい、有名な曲でした。もしかしたら、聞いたことのある方もいらっしゃるかもしれません。はい、このリズムにしか使わないちょっと変わった楽器が今前の方に行くんですね。さっきチャランゴでアルマジロの甲羅を使うっていう話をしたんですけど、そのアルマジロなんですね。うちの中ではミルカ太郎といって第6のメンバーと言われてるんですけど、結構グロテスクですよ。これを楽器として使います。マリポーサやるのは何ヶ月ぶりですかね。何年ぶりですかね。1年ぶりぐらいですね。今多分メンバーがざわついてるのはメロディーを思い出してるというところじゃないかと思いますけど、でも言っちゃいますよ。マリポーサです。Las
はい。今度がラストということですね。ラストの曲になりました。皆さん聴いていただきありがとうございます。そしたら花祭りです。ミルカでした。ありがとうございました。どうもありがとうございました。ミルカの皆さんでした。ありがとうございました。さあ、音楽と食の秋祭り、皆さん楽しんでいただけましたでしょうか。2日間のイベント、これで全て終了となりました。さあ、皆さんには癒しとパワーお届けできたのではないかなと思いますが、いかがでしたでしょうか。さあ、この第68回菊祭りなんですが、11月30日までの開催となります。またそれに合わせましていろいろとイベントもありますので、ぜひ何度でも足をね、皆さん運んでいただきたいと思います。さあ、これで、2日間のイベント終了となります。本当に